こんにちは。行政書士社会保険労務士の大園です。中小企業系のちょっといい話ということで動画をお送りをしております。今回は、令和8年度の人材確保等支援助成金の概要が公表されましたので、その内容について見ていきたいと思います。最近は人手不足によって賃上げという流れが強く出てきておりますけれど、なかなか中小企業においては賃上げに取り組むというのは難しいかと思います。そんな中でより良い職場環境を構築をしていって人材の確保、定着を図る企業も増えてきております。そんな中で人材確保等支援助成金、ぜひ活用していただきたいと思っておりますが、さらにですね、採用した後の定着育成という部分の管理職の育成能力向上にもこの人材確保等支援助成金使えますので、ぜひこの助成金を活用してほしいと思います。今回の概要ですけれど、まずは人材確保等支援助成金とはどのようなものなのか、その全体の概要、そしてコースがいくつかありますので、各コースのポイントを紹介をしていきたいと思います。その上で人材の採用確保、育成、定着の中で求められる魅力ある職場という言葉がありますけれど、これはどのような職場を意味をしているのか、そしてこの魅力ある職場づくりのために何をしていったらいいのかというのを少しご紹介をして、この魅力ある職場づくりにぜひ人材確保等支援助成金使っていただいて実現をしてもらえればと思います。また、この人材確保等支援助成金ですけれど、いくつかコースがあります。今回はですね、特に雇用管理制度、雇用環境整備助成コースというのをご紹介をしていきたいと思います。このコースは最大で助成額325万円もらえるかなり大型な助成金となっております。そして最後に注意点とまとめをしていきたいと思います。まずは人材確保等支援助成金とはどのようなものかですけれど、この助成金の名称の通り人材の確保、そして定着を目的としているものになっております。そのために企業が魅力ある職場づくりのために労働環境の向上、そして改善をした場合に助成をされるものとなっております。この助成金全部で7つのコースから構成されておりまして、今回は特に雇用管理制度、雇用環境整備助成コースをご紹介をしていきたいと思いますが、その他のコースについても簡単にご紹介をしていきたいと思います。まずは中小企業団体助成コースですけれど、こちらは主に事業協同組合などが活用するコースになっておりまして、組合に参画をしている構成の中小企業の支援のために行うものとなっております。また、別の動画でもご紹介はしましたけれど、建設キャリアアップシステムと普及促進コースというのがありまして、こちらもですね、非常に建設会社さんにおいては建設キャリアアップシステム活用が促されていますので、活用してほしい助成金になっております。そしてその他建設分野特有のものというのは2つコースとして用意をされておりまして、若年者及び女性に魅力ある職場づくり事業コースと呼ばれるものと、作業員宿舎等設置助成コース、こちらは建設分野特有のものになっております。その他、建設業に限りませんけれど、最近は外国人雇用増えてきていると思います。外国人雇用で助成金を活用したいというご相談も非常に多く受けておりますが、助成金によっては在留資格を選ぶものというのがありますけれど、今回この人材確保等支援助成金の中の外国人労働者就労環境整備助成コースに関しては原則として在留資格を問わないという状況になっております。内容としては就業規則ですとか社内マニュアル等を多言語化していく場合に使うコースになっておりまして、最大80万円助成がしてもらえるものとなっております。従いまして最近は技能実習、特定技能の外国人雇用をしている企業も多いかと思いますけど、ぜひともこのコース使ってほしいと思います。またさらにですね、テレワークコースというのも以前からある状況になっております。
そのような中で魅力ある職場づくりとはどのようなものなのか。民間企業の調査結果によりますと、転職者の意識調査として、やはり、転職先の企業、重視するのは社風や人間関係の良さであったり、成長機会の多さ、そして勤怠管理が徹底をしているといった部分があります。そんな中で魅力ある職場づくり、大きく分けると働きやすさと働きがいに分けられてきます。まずは働きやすさに関しては、具体的には環境と待遇面になってきまして、ではどのような取り組みをすればよいのかというと、良好な人間関係の構築、コミュニケーションの活性化を図っていただく。その他ですね、柔軟な働き方、場所の柔軟性、時間の柔軟性、これらを取り入れていただくことが働きやすさを高めていく施策の一つとなっております。さらにですね、働きがいに関しては成長と貢献感ということで、具体的には自己の働きに対する正当な評価、そして報酬、また自身の成長を感じられるようなキャリアプラン、研修、そしてスキルアップといったところの構築、これらがですね、働きがい、この2つを合わせていって魅力ある職場づくりという形になっています。なかなかこれらをですね、自社単独でやっていくのは難しいかと思いますが、こういった魅力ある職場づくりというのを構築する上で、雇用管理制度、雇用環境整備助成コースというのが支援をしていますので、ぜひ活用してほしいと思います。ではですね、この雇用管理制度、雇用環境整備助成コース、どのような内容なのかと言いますと、大きくは2つに分かれておりますが、まずは雇用管理制度の導入、そしてその他に業務負担軽減の機器等の導入というのがあります。これら、いくつか取り組むことによって最大で325万円の助成という形になっております。もちろんですね、賃金の上昇の加算要件というのがあります。またですね、賃金上昇率も今回は 3%、5%、7% と段階的に加算が変わってきますので、最大 7% アップした場合は、助成額としては325万円という形になっております。そして今回の A の雇用管理制度のコースですけれど、A、B、C に関しては各種規定、評価といった部分ではあります。また D の職場活性化コースに関しては、こちらは働きやすさといった部分、そして働きがい、両方に貢献するかと思いますけれど、ぜひですね、このあたりの制度の導入を中小企業で行ってほしいと思います。具体的にはメンター制度の導入、ワンオンワンミーティング、そして従業員調査、いわゆるエンゲージメントサーベイと言われるものになってきますけれど、なかなか各種規定評価などをいじっていくのは中小企業では大変かと思いますが、比較的この職場活性化制度に関しては中小企業でも取り組みやすいのかなと思っております。また、上長管理職の育成にも非常に役に立ちますので、こちら取り組んでいただければと思います。これら取り組んでいただくことですね、それぞれ助成額、助成率決まっております。こういった部分取り組んでいく中で、最大で325万円という形になります。そして、最後に注意点とまとめですけれど、この助成金ですけれど、このコースに関しましては、離職率の低下目標を達成をしなければいけないという形になっておりますので、ただ制度を導入して取り組むだけではありません。離職率を低下させることが必要となってきます。そうしますと、大前提として自社の離職率を把握する必要がありますので、まずは自社の離職率、確認をしてほしいと思います。そして今回ご紹介をしたコースの中の職場活性化制度ですけれど、こちらはですね、職場の現状を知るためにやはりエンゲージメントサーベイ、従業員調査というのは有効になってきますので、これを機会に実施してみてほしいと思います。また管理職上長の部下育成能力の向上ですね、教える力、聞く力、育てる力を育んでほしいと思います。こういった部分の研修に関してましては、別の動画でご紹介をしている人材開発支援助成金ではカバーできない領域になってきますので、ぜひこちらの助成金を活用して、こういった部分の能力、スキルアップを図っていってほしいと思います。採用定着に向けて人材育成ができる管理職育成へ取り組んでほしいと思います。
ではですね、自社でどのようなことを行っていったらいいかですけれど、こちらはですね、会社の規模や業種等によって異なってきます。何を対応したらいいのか、自社はどういう課題があるのかというで、気になる点がありましたら、ぜひ専門家にご相談いただいて、情報収集をしていただければと思います。今日の内容が明日からの経営にちょっとだけ役に立つことを願っております。ご視聴ありがとうございました。それではまた次回。